皆さんこんにちは。船井総合研究所の橋本直之です。本日は時流適応のマーケティング戦略というタイトルでお話をさせていただきます。今のような時流になりますと、激しい変化がある時流になりますと、今までのやり方ではですね、なかなかうまくいかないというのは皆さん、お感じになっているというふうに思います。で、今のですね、時流に適応するキーワードはですね、10個あるというふうに私は考えております。